の質問から全員が学ぶ。これがむちゃくちゃ顔見せでは大事です。要は自分がした質問だけ聞いて帰る人っていうのは本当に視野が狭くって、どんな情報に触れても取り分が小さくなる思考パターンを持ってます。それだとビジネスうまくいかないですね。分かりやすい例えで言うと、例えばラーメン屋さんをやってる時にラーメン屋さんの研究しかしていない人はラーメン屋さんとして大成しません。ラーメン屋さんで働いてる人が例えば団子屋さんに行ってもお寿司屋さんに行っても勉強するし、カフェに行ってもシーシャバーに行っても研究するし、美容室に行っても車屋さんに行っても勉強するし、タクシーに乗っていても道を歩いていても看板を見ながら勉強している、こういう人がラーメン屋さんとして大成するんですよ。でカモビズのこの、コンテンツに移し替えると、たった一人の質問から学び取るものを必ず1個絶対に持って帰るって決めたらですよ、例えば40個の質問があったら、この今日1日で40個自分のビジネスがブレイクするアイデアを持って帰れるってことでしょ。これってすごい力です。難しいですよ。で今極端に言いました、はっきり言います、40個のうち40個持って帰れる人はほぼいません。いいです、40個じゃなくていいです、今例えで言っただけ。40個中20個でもものすごい能力高いし、10個でも十分だし、正直に言えばビジネスの場合1個持って帰っただけじゃなく、具体的に現場でやってみたらそれだけで数百万数千万の売り上げになる可能性は十分にあります。ちょっと極端な例ですが、僕の例言いますね。僕は2010年に独立したばっかりの年にグレートフルテッドからマーケティングを学ぶっていう1500円の本を読んだんですよ。でその本を読んだ時に僕が、あ、これやってみようと思ったことが、講演の内容を YouTube にアップロードするです。で YouTube からの売り上げが累積で20億ぐらいあります。1500円の1冊の本でたった1個のアクションで20億です。売り上げでいうとそれは十分に起きるんですよ。ビジネスってそこがすごいんですよ。ビジネスは自分の考え方と行動を1個変えただけで数億数十億数百億あり得るっていうことですね。それぐらいやっぱりビジネスってのはレバレッジっていうんですけど、最初の投資に対して回収を何十倍何百倍にするできる可能性がある。それがビジネスの何だろうな、素晴らしさじゃなんか言い足りないな、なんか奇跡、ビジネスは奇跡を起こせるんですよね。えユニクロの柳井さんって知ってますか。ユニクロの柳井さん、世界のトップのユニクロっていう会社をたった1台で作ったんだよ。いい、たった1台だよ。私たちが生まれてから死ぬ時までにユニクロを作ることが人間にはたった一人でもできない。まあ仲間の力借りてるけどね。でもさ、あの人岡山の紳士服屋さんだったんだよ。それが1台で世界のユニクロだよね。これってビジネスの奇跡じゃない。そういうことって私たちの中にもあるんですよ。まだ使ってないだけ、使ってる量がちっちゃいだけで十二分に可能性があるっていうことを認識してほしいです。当たり前のこと言いますよ。僕13年前マクドナルドの一社員です。経営者じゃありません、管理職の一人ですよ。それが今や200万人のフォロワー数を誇るビジネスインフルエンサーで世界を変える一角を担えてるんですよ。たった一人の人間のビフォーアフター言ってますよ。これ全ての人に可能性があるってことなんですよ。でもそれは勉強してチャレンジしないと絶対に起きない。それはもう間違いない。もうこれだけ、もう勉強してチャレンジする、これを抜きに奇跡は起きない。でも勉強してチャレンジしてれば奇跡は必ず起きます。サイズがちょうどいいサイズで起きるということです。今の自分の勉強量と今の自分の挑戦量に対してふさわしい奇跡が起きてます。ちっちゃい奇跡、中くらいの奇跡、とてつもない奇跡っていうふうに今の自分サイズの方がちゃんとちょうどよく来るので、今日も、まあ、たくさんの人の質問から自分が何か持って帰ってこの一個の種で奇跡を起こせるかもしれないという可能性を信じて学んでいってください。それではスタート。
ていただいてありがとうございます。この YouTube 以外でも良い情報をどんどん届けようということで、ボイシーという音声配信プラットフォーム、こちら無料です。こちらで毎朝7時から情報を発信しています。朝から元気になる、そんな情報をお届けしていますので、ぜひボイシーもチェックしてみてください。あなたに出会えた奇跡を心に溜めてゆこう。